妊婦さん、子宮が重くなって下がりやすくなって尿漏れ心配していませんか？尿漏れしないように子宮を引き上げて締めて立ってくれる立ち方は、両膝にぐーっと体重を持っていって、ここでお尻をへっこましていく。このお腹縦広くする、中心がキュッと引き締まるこの体勢を作ってから立つことです。尿漏れをさせる立ち方は、つま先を立てて後ろによっこらしょ、お腹圧迫して下に子宮を下げて、それから立っている。これやめましょうね。妊婦さんのマイナートラブルを防ぐ知恵がたくさん詰まっています。ここね助産院の YouTube チャンネル、ぜひご登録ください。妊婦さん、坂子ママのためのメンバーシップもぜひご利用くださいね。